島と山頂。おいみんな、やったな。今度は台風19号が過ぎ去ったと思ったら、今度は台風20号と21号のダブルパンチだぜ。イエーイ。どうすんだよ。台風19号で60人以上の死者が出たっていうのに、今度は20号と21号がダブルできたら、これはもうすごい災害になるぞ。どうすんだよ。お前らまた死んじゃうのかよ。俺はもう避難する準備万端だぜ。高級ホテル取って絶対に災害が大丈夫なエリアで赤ワインを飲みながらテレビで災害状況を見る。この準備ができてるぜ。安全なところから見る災害は楽しいぞ。これはイエーイ。楽しみだな。イエーイ。お前らどうせアホだからまたおっきな被害が来るよって気をつけてねって安全第一に命を守る行動をしてくださいってテレビに言われてもどうせお前ら死んじゃうんでしょ。ねえどんな感じ？死んじゃってどんな気持ち？ねえアホなお前らに教えてやるよ。まずはなハザードマップっていうのがあるんだよ。自分の住んでる地域、自分の住んでる家は大丈夫なエリアか、もし川が氾濫して海が氾濫してもそこまで水が来るのか、大丈夫なエリアなのかどうか、まずは確認しておけ。そしてダメな、ひょっとしたら危ない地域だったらもうすぐさま避難だ。ちょっと早めに避難しておけ。いいか？電車も車も交通網は早めに止まるからな。だから交通網が止まる前に早めに避難だ。それだけじゃねえぞ。当日はラジオとか携帯型のテレビとかニュースとか情報を取れるものを手に入れとけ。いいか？災害はどこまで広がるか分かんないからな。お前らアホだからスマホで調べることはできるか？スマホで調べたりとかラジオで聞いて被害が今どこまで広がってんのか、ちゃんとな、時間に合わせてちゃんと最新のニュースを入手しなければお前らはすぐ死ぬぞ。そしてお前ら食料の確保を忘れんな。缶詰とか停電になるかもしんないからな。火が使わなくてナイフとかが使わなくてしばらく保存できるもの、これを自分が必要な分だけあらかじめ買っとけ。買い占めは良くないぞ。これだよ。そしてな、もし自分の身内に動けない人、一人で逃げるのが難しい人がいるんだったら、そのジジイババアを連れてあらかじめ避難しておくんだよ。いいか？お前らはこれだけ言っても、あらかじめこれだけ言ってもどうせ死ぬ。なぜならアホだから、そしてお金がないから。いいか？お前らどうせ死ぬけどな。お前らまた台風でたくさん死ぬけどな。俺は言ったぞ。俺がこれだけ言って俺の言うことを守れず死ぬってことは、もうそれは台風じゃなくてもね、道に落とし穴があって落ちて死ぬみたいな、そういうレベルだから、どうせ死ぬから。だからこれで死ぬようなやつはしょうがないという感じで、俺は台風20号と21号を楽しませてもらうぜ。した友達も明日は切らずにいられない。